だいぶ標高のね高い山です。伝わるでしょうか、この角度。かなり急な勾配ですね。あの先にバス停というか、まあ、お堂みたいな感じの建物があります。雪に隠れる雪院。セッション。ここが抜けてます。書いてます。思うに書いてます。ちょっと薄くて。男性トイレです。窓が独特な感じです。
棒の家のようなね、ちょっと仏閣のような窓も一部あります。比較的新しい感じもするんですけども、やはりこの赤塗りがかなり保存が効いてるのかな。で、あと結構日が差す場所なので、まあ、その湿気とかにも、まあ、耐えれてこういう状態になってるのかなと思います。こうですね。もう情報によればもう30年以上は住んでないみたいです。あとは自然に残るだけという感じなんですけども、あとタイヤとかがねそのまま捨てられてるような感じです。まあ、今日はこんな感じでお届けしました。まあ、ネットでも、ね、結構なんかちょっと有名なスポットですね。まあ、ちょっと場所は非公開なんですけど。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。